ライトウィンズ阿美にやってまいりました。牛久駅から阿美プレミアムアウトレットまで乗車しまして、そこから歩いてすぐのところにあります。ライトウィンズ阿美はレース中継の提供を行わない非滞留型発売店舗となっておりまして、また車で来る場合も駐車は30分以内に限られております。要するに馬券は売るけど買ったらとっとと帰ってレースは家で見てくださいという。現在コロナウイルスの影響で再開はしましたが、マスク着用の義務、14時などの運行で馬券は9から12レースの発売に限定されておりました。あ、それと G1 の前日発売もありました。で、スプリンターズステークスの前売りを買いました。近くに憩いの池公園があって癒されました。残念ながらこの場所からは木が邪魔になって大仏様は見られませんでした。階段があり草が邪魔で行けないと思っていたら、その先に猫が歩いていました。この後私も大仏様を見に行きましたが、ぜひライトウィンズ阿美に来られましたら、馬券で汚れた心を清めるためにせっかくですので大仏様をご覧に行かれることをお勧めいたします。